これはね、知人の A さんが幼い頃に体験したちょっと不思議なお話なんです。A さんがまだ幼少期の頃、物心ついたあたりの寒い冬の朝に起こった出来事なんです。幼い A さんが夢から目覚めると、枕元に見覚えのない大きな靴下が置いてあった。あれなんだろうって、こんなもの寝た時にはなかったんだけどなぁなんて思って、慌てて部屋を飛び出してパパとママにそのことを報告した。するとパパとママは、その靴下開けてごらんって言ったんです。やだな、怖いなぁなんて思いながら、部屋に戻った A さんは恐る恐るその靴下の中を覗いてみた。え？するとそこには A さんが当時大好きだったキャラクターのおもちゃが入っている。 A さんそのキャラクターのこと大好きだったもんで嬉しくなっちゃってね、怖いことなんか忘れて喜んだって言うんです。まあこれだけですと不思議な話だなぁなんて思うんですけど、このお話まだ終わりじゃないんですよ。翌年も同じ時期に朝起きると見知らぬ贈り物が置いてある。またその翌年も、またその翌年も、1年や2年じゃないんですよ。4回5回6回7回、毎年同じ時期になると、決まったように朝起きると枕元に贈り物が置いてある。 A さんちょっと気持ち悪かったんですけど、まあなかなかいいものも入ってるし、まあ冬のこの時期の1回だけですし、まああんまり気にしないことにした。ですが、そうですね、 A さんがちょうど中学生に上がったくらいでしょうか、その贈り物がぱったりと届かなくなってしまった。あれ、今年は遅いなぁなんて思ってるうちにお正月になってしまいましてね、何日待っても贈り物が届かない。あら、おかしいなぁなんて思ってパパとママにまた聞いてみたんです。するとね、パパとママは、お前もずいぶん大きくなったよななんて、なんだか少し寂しいような遠い目で言ったそうですよ。これが A さんから聞いた幼い頃の不思議な体験でございます。夢宮さん、不思議なことってあるもんですね。でもなんだか思い返してみると怖いようだけど、とってもいい思い出なんですよ。 A さん言ってましたよ。そういえば今日はクリスマスイブですね。こんな寒い夜の日には、もしかすると皆さんのところにも贈り物が届くかもしれませんね。それでは皆さん、良いクリスマスをお過ごしくださいね。メリークリスマス。どうぞ皆様、良いお年をお迎えくださいませ。